才能っていうものは何かと考えると、僕は、ぶっちゃけ言っご自て、分のオンエアもですか？ほとんど見ない。たまには見るけど。カンパケで確認。は、だから、それはしてもらったりするっていうだけで、本当に見ないですね、最近は特に。それはテレビ屋さんが考えてることであって、で僕的にはだからそこは別に何の抵抗もないというか、そこに関しては二番煎じとかっていう考え方は全くなくて、いわゆる超魔術っていう、まあその言葉はちょっとマリックさんの方のものなのかもしれませんけれども、いわゆる、まあ、サイキックエンターテインメントだったり、まあクローズアップをまあかなりこうそういう色付けにしたっていうところがあったじゃないですか。それ自体は別に、まあ、何にも抵抗がなかったので、そのまま、やっていくって形でしたね。まあ、結局、モラルに反するようなことでない限りだったらば、打ち返せるものなら打ち返したいなっていう、そこを、まあ、あるところで、自分が持ってる能力としてあるかなと思うのは、その問われたことに対する、まあ、返し方はある程度返せるんじゃないかなとは思ってますよ。俺はコンビニマジシャンだからっていう、その言葉の解説をお願いします。まあ一つは一番簡単なのは、例えばコンベンションに呼んで、まあ、クローズアップができます、ステージができます、レクチャーができます、裏方ができます。まあ一粒でね、よどおいしいという まあそれがあるから、まあコンベンションなんかには呼んでもらいやすいんじゃないんですかっていうようなことですし、まあそこもまあそうですね、演技すること、そしてレクチャーすることも嫌いではないっていうことですかね。で、まあレクチャーもやはりそのさっきも言ってますけど、やっぱりオリジナルをやっぱりやっていかなきゃいけないでしょうし。レオンというキャラクターになろうとした時ですね、これはテレビ朝日さんからの特番をやった時に、それを見た日テレさんが、まあ、うちの局にジャンプしてきてくれないかと。で、ついては、まあ、新キャラクターになってくれないかという、まあ、要望だったわけですよ。で、まあ僕としては別にそこはそれでいいんだと。いいけど新キャラクターもいいんだけど、もしその新キャラクターであるならば、ともかくパッと見て瞬間で分かるようなキャラクターになりたいと、まあ漫画でいいと思ってたんですね。で、例えば大槻ケンジさんみたいなっていうふうに会議の時に一言言ったらば、なぜかなんかすごい初代のレオンって髪型がこんな、まあ、そこが獅子なっていうことでレオンなんですけど、すごい髪型で、なおかつここにですね、頬に L 字の、まあ、レオンマークと言われてたんですよ。レオンマークのタトゥーが入ってる。うちの、死んだおばあちゃんがですね、初めてそのレオンの番組を見た時にですね、何か顔に傷を作ってしまったのかっていうふうにすごく心配したっていうエピソードがございます。そうですね、もうずっとそれはもう受け入れてることが別にそんなに難しいことじゃないので、まあ、その受け入れるってことに関しては本当に、まあ、性に合ってるんじゃないですかね だから2回目のデザインが来た時はもうまたそれでもうすぐに OK だったですし、まあ今それが定着をした形なんですけれどね。まあ受け入れるということに関しては、まあそう、性に合ってるんでしょうね。まあ常にまな板の恋なんでしょう、きっと。ご視聴なさるんですか？ いや、僕は正直言ってテレビもインターネットもあんま見ないんですよ、ぶっちゃけ言っご自て。分のオンエアもですほか？とんど見ない。たまには見るけど。カンパケ
で確認は、だからそれはしてもらったりするっていうだけで、本当に見ないですね、最近は特に。テレビ自体を見ないので、でテレビっていう枠は嫌いじゃないし、分かってるつもりではいるんだけれど、バラエティ自体はまずほとんど見ないし、まああと今最近は、まあ、トーク系の番組なんかの場合はもうそれすらもしないですね。完全に向こうにお任せで、まあそれはもし何か映ったら映ったらしょうがないという割り切り。はい、っていうその連帯感みたいなのってあったんですか？当時はあったと思うんですけど、まあ、途中で、まああのまあ、方向性が変わったんじゃないですかね、多分。いやどうなんだろうな、ちょっと正直言ってあんまりわからないんだけど、お互いが変わったんじゃないんですかね。まあ戦友でありながらライバルであるっていうまあ本当そういう感じじゃないですか。はい。